皆さんこんにちは、ダイタラでーす。さて、なんか今日はね、アメリカ戦とかのお話だと思いますね。秋と、なんか一ノ瀬くんの、なんかときめきラブラブストーリーが展開されるんでしょうか。やっていきましょう。遠藤くんご苦労様でした。木戸さんはお疲れみたいですが、大丈夫ですかね。なんか木戸ちゃん、秋の様子がおかしいんだよね、なんか前回から。木戸先輩と冬香さんの分も、私がマネージャーとしての仕事頑張ります。うわぁ、春菜ママさすがや。だからキャプテンはアメリカ戦に向けて集中してくださいね。オッケー。ちょっと、おとなしさん、僕がいること忘れてませんか？メガネくん、仕事あったんか？ああ。よーし、俺たちも頑張るぞ。メガネくん、役得やね、ほんま。それから数日後、決戦を控えたアメリカ代表。いや、絶対負けへんからな、アメリカには。よし、今日はここまでだ。明日の稲妻ジャパン戦に向けて、みんな休んでおけ。カズヤ、今日も乗ってたね。ユウの気迫ギンギン伝わってきたよ。ああ、明日の試合は特別だからね。昔の仲間には負けられないってことか、カズヤ。ねえ、勝とうな。ああ。頼むぜ、みんな。うわっガッ、おう、やっぱ一ノ瀬病気やろ、絶対。はあ、はあ。一ノ瀬大丈夫か？負けられないんだ、絶対。どもども、どもんです。無茶しやがって。こうしない何もお前の体は。何？秋？どうしてここに？一ノ瀬くんの様子がやっぱり気になって。ねえ、一ノ瀬くんに何があったの？秋。やっぱ怪我治ってなかったんじゃん、あいつ。ねえ、古傷が痛み出したとか？次の日、FFI 世界大会、アメリカ代表ユニコーン戦当日。一ノ瀬どうしたんやろ。いいか、今日のアメリカ戦に勝たなければ決勝トーナメント進出が厳しくなる。決勝トーナメントに出たければ死ぬ日で勝て。以上だ。うっす、勝つぞ絶対。なんか緊張してきたっす。リラックスだよ壁山くん、成果見せんだよ。ついにこの日が来たんだ。一ノ瀬たちとの試合楽しみだ。大丈夫かな。どうしたんですかね。え、木野さん準備しましょう。冬香さんも入院中ですし、やることはたくさんあるんですから。ふぅ、そうよね、試合に集中しないと。私は稲妻ジャパンのマネージャーなんですもの。そうだよ、アメリカの彼氏のこと忘れてくれ。じゃあ準備できたら試合会場クジャクスタジアム行きましょう。スタジアムはクジャク島にはエントランスエリアの港から渡ることができます。うわ、なんかまためんどくせえとこにあんだな、クジャク。新しい島ですね。ではそこまでピャッと行ってきまーす。さあ港到着して今から行きましょうか。この人か。おす。やあ、イナズマジャパン、船使ってくれよ。おす。クジャク島に行くよ。さあ行こう、クジャク島へ。左上だね、クジャク。これ何がクジャクなのこれ。ねえ。メダナイドの剣じゃないこれ、大丈夫？さあ、船に乗って行きましょう。バンバン。すげえ揺れてそう。ゲロ吐きそう。あらららら。さあ、ムービーですね。クジャク島。うわー、怖えー。崖？崖の上に作られてんの、スタジアム。無茶したな。Go and G!USA! USA! うわ、これは熱いね。日本対アメリカ。どんな展開待ってんのか。よし。では、行きましょうか。おじいさん、こんにちは。ほうほう。国は用意してあるぞ。ありがとうございます。サボテンの棘刺さったよー。稲妻ジャパンと一緒でサポーターもだらしねえなー。熱い。ここめっちゃ熱い島なんかな。ホエールガード。ね。こんにちはっす。喉がカラカラだ。ビール飲んでいこうかな。ビールは水分じゃないってなんかすげえ、ツイッターで流れてきてたよ。ダメっていう。ちゃんと水飲みなさーいっていう。ね。皆さんもね、ちゃんとアルコールじゃなくて水飲みましょうね、ワンちゃん。暑いようだ。そら暑いわ。よし、ではダンジョンかな。攻略していきましょうか。まためんどくせえダンジョンでしょ、どうせ。なあ、ここなんやねん、これ。はい、うさぎぴょんぴょん。おじいちゃん、階段を取り答えるわい。まだなんかチケット忘れてる人いるのかな。それは受ける。はい、これでゴールで会ってくれ。違う、うわ、なにこれ、行動？大丈夫これ作った人。ダブルトルネード。まあまあまあ、適当に歩いていきますね。宝箱。
宝箱の量がやばい。ライダースシューツ。まあでも靴とか手に入るのもありがてえから買わなくてもいいってのが。古びたピンバッジ。結構ね、靴代高いからね、このゲーム。お、宝箱でーす。なにこれ。無属性の秘伝書をゲットした。なんだろう、無属性って。無属性、属性効果が全て無効になる、実力勝負になるっていう。あー、おもろいな、それは。シュートプラス、成功率がアップ。シュートプラスってさ、ゴーエンジンをつけときゃ強くね。イグニッションってね、開幕と同時に打てばいいんじゃねえか。グランドファイターイグニッションって。ね、まあ、そんなことはしませんけど、僕は。よし、じゃあ、進めていきます。さあ、でもゴールがすぐそこかな、多分。最後に宝箱ください。お金か、777。意外とくれるな、777は。はい、では、ここ入りましょう。多分これ出口で、もうゴールでしょう。まだか。でもすぐそこやな。よし。処理のスパイク。こいつ多分あいつやから無視しよう。なんかパスワード教えてくれ、おじさん。おじさんじゃないか、あれは。わかんねえけど。よし、スキル。薬病神。薬病神ってマイナススキルじゃないの？ね。誰が覚えてたっけ、確か。ザ・チューブ。うん、なんこれ。うん？変な形。さて、では、行きましょうか。まだ続くの、ここ。すげえ長えな、ここのスタジアムまでの道が。ほぼ一本道だっつうのにね。まあ、多分アイテムを渡してくれるために、こういう道にしてくれたんだろうけど。なんとも言えねえな、それは。ありがとう迷惑ではないですけど。ありがとう。まだ、あれまだあんの。やっぱり、これアイテム渡すためだけに作ったでしょ、この道中。で、マップ作るのもったいなくねえですか？アンデスのアリ地獄。なんかいろいろ拾いました。ありがとうございます。到着。さあ、階段登ろう。いやー、ようやく到着した。クジャクスタジアム。遠かったね、意外と。さあ、一度戦との決戦だ。うひょーなんて風じゃ、帽子が飛ばされてしまうわーい。せっかく来たのに、チケット忘れてしまいました。パパのおバカーズ俺も嫌いになるわ、そのパパは。さすがに。もう1万ポイント持ってたんだ、俺すげえな。私はファンクラブ会長、ライモン中から来たのよ。アメリカ代表のキャプテンマークって素敵かも。恋大き乙女。ね。よし、では、行くかアメリカ戦じゃい絶対勝つぜイナズマジャパン、入場どもどもども待ってたよ、エンド昨日は楽しみで眠れなかったぜどもどもいよいよイナズマジャパンと戦えるんだねどれほどのものか見せてもらおうじゃないかこいつイケメンやなもう始まんのセーブさせてよエンドなんだよなに何そのシュート反則負けやであいつうわーうわーゴール挨拶代わりだよイグニッションしてやろうぜこのやつにはやるじゃないか一ノ瀬 TP 使わせたぜなんかすっげーワクワクしてきたぜ一ノ瀬フォワードかな今回どうだこのペガサスショットは本気を出したらこんなものじゃないぜ今の本気じゃなかったの本気出していいよ試合をするのが楽しみだそれじゃフィールドで会おうまただ負けないぜ一ノ瀬アメリカチーム何やあの挨拶はなあすごいな一ノ瀬のあの気迫はなんか怖いぐらいだ俺一ノ瀬さん止められるか自信ないっす大丈夫気迫には気迫でぶつかるんだそれが戦うってことだ。壁山、お前は最強のディフェンダーよ。安心しろ。じゃあ、試合に向けて準備しましょうか。声かけてね。あ、秋がすげえ元気ない。たった一言で味方を元気づける。君はすごいよ、エンド。だからこそ本気でぶつかれる。俺の全てをかける価値がある。いや、全てかけるってサッカー人生かけんといてくれ。重たい。では、セーブしていきます。では、アメリカ戦行くぜ。ねえ、春田ママ。冬香さん倒れたとし、昨日先輩はお疲れみたいだし。まあ、頑張らなきゃね。よし。監督頑張りますね。一ノ瀬のドモンは、本来なら稲妻ジャパンの一員として戦ったかもしれん。だが彼らはこの道を選んだ意味はわかるが。やっぱ選ばれてたんだね、あの二人は。
準備できた、オッケー。ガチでいこうぜ。絶対勝つから。さあ、FFI 世界大会グループ A、ユニコーン VS 稲妻ジャパン戦始まります。すでに1敗する稲妻ジャパン、勝たなければ決勝トーナメント厳しくなります。絶対勝つぞ。ユニコーン。さて、この試合どう見ますか、マードックさん。そうですね、ユニコーンには今大会トップクラスの選手が揃ってる。まず、ね、キャプテンのマーク、ウェーイ。そして、フィールドの魔術師と呼ばれる、ね、プロユースが注目する一ノ瀬、カズヤカズヤ。そして、エースストライカー、ディラン、ミスターゴールの異名と呼ばれる得点王です。ディフェンスのドボドボドボンですにも注目ですね。ユニコーンの攻守に長けた布陣、どう立ち向かうか。ね、全ポジションにエースがおんねんな。まあ、キーパー以外ってとこかな。やっぱキーパーはやっぱ遠藤守る。ねえ。遠藤くんあのね、一ノ瀬くんのことでちょっと、アキー、お前試合前に伝えるのはなしやと思うで、それ。ねえ、メンタル崩壊すんで。どうした一ノ瀬が。なんでもない。頑張ってね。青行ってくる。それ言ったらな、さすがに。遠藤気にしちゃうからな。私はどうしたら。アキちゃん。ねえ、ヒロインや。よし頑張ろうな、みんな。エンド、気合、試合開始からキーパーだ。さあ、メンツでーす。ね、立ち向かい、アウト、エンド、イン。で、アートの布陣はこんなもんでいいかな。ヒロトくん、風丸がミッドフィルダーで。ね、ふぶきくんもミッドフィルダーでどっかで使おう。佐久間はどっかのフォワードでチェンジで使います。軌道入れてないのがなかなか狂ってるけど。まあ、そんなもんです。人生。失礼しました。さて、クジャクスタジアム。戦いの始まりでございます。行きましょう！稲妻ジャパン VS ユニコーン。勝つぞ。ユニコーンのロゴかっこいいな、それ。いいね。さあ、フォーメーション OK です。男クリマツはもういない。な。アイさんも帰ってこないんだ。さあ、ユニコーンチームです。見てみましょう。向こうのキーパーかっこよくね、キッド。キッドラビット、ビリー ラビットか。レベル34。で、レベル32。レベル 40! レベル38。ちょっとレベル差がね、10ぐらいあります。やべえ勝てねえかもしんねえ、普通にこれ。レベル差が出てきた。さあ、まずボール奪われるやろ、まず。な。知ってた。甘いよ、もらった。出た。どっから来んねん、お前は。あ、一ノ瀬さんがあっという間にボール奪っちゃいました。一ノ瀬、やっぱりお前はすごいな。全力で戦うぞ。奪ってくれ、ボールを。イリュージョンボール失敗。あれ、奪って、あれ、いけたで奪う。あれ、奪い取れたで。どうなってんの、これ。津波くん、すごい。染めようか。トラマルおらんか。あー、誰かおらんか。飛びたか、出てきてくれ。あと、今の何や、それ。ユニコーン敵のやつ。ジグザグスパーク。ハンダ君の技やぞ、それ、実質。あ、向こうボール出した、ざまみろ。あ、これ1点取れるぞ、1点取れるぞ。いきなり。うまいな、これは。トラマル、ヒロト。ヒロトかなー、どっちかっていうと、ボール渡してるのは。ね。で、おっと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 。これどうしよう。取られたんか、ボール。で、スライディングやな、ここは。で、これ。ジ・イカロス！どうもどうもドモンでーす！まぶしい！ドモン！ファール！それは、面白い。染めようか！シュートや！いけ！いきなり決めてやろうぜ。ワイバーンブリザードって、なんその技。知らねえ。次、ドラゴンスレイアウト。いけ！この大会で編み出した最強の技、ドラスレッド。入るっしょ、これ。で、これフラッシュアッパー、ワン、ツー、セイヤ。うわ、全然消費少ねえけど入ったわ。よーし、1点取れたー。大したことねえな、敵見たか、俺の実力だ。さて、ちょっと、選手交代しますね。トラマル変えて、ふぶきくん入れます。で、これでいこう。さあ、ふぶきくん、頼むぜ。
吹雪スライディング失敗。ヒロト君、ヒロトスライディング、まだ出た、ジグザグスパーク。意外と消費少ねえから強いんだよな。飛びたか、飛びたかは使うか。真空魔、はい、真空魔強い。ブン異次元斬り。飛びたかの脚力おかしいやな。あー、どもに渡しそうなった。ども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 ふぶきくん、そこはオーロラドリブルや。あ、ボルケーノさえ散った。ボルケーノ、さあ、どうもん TP0 でーす。どうもどうもーん。ショーンってやつがもう結構弱っとんな。よし。ザラライデンが一応キープ、シュートコース防いでるので、異次元ザハンドとりあえずしときましょう、ここは。トライペガサス、なんか強そう。え、絶対一番強い技やん、それ。トラペガ。あーペガサス飛んできた。やば。頼むぜ、ブロック。しこってくれ。スーパー、しこ踏み。え、失敗？あ、いけ、よかった、よかった。パワーダウン、うまい。よし、エンド。異次元ザ、ハンド。防げ、よーし。くぅ、やるな。まあ、一定だったから、あとは流していきたいんですけど、ユニコーンがバーニング発動。とりあえずパス回しでうまくやっていこう。誰かいる？ GoNG!GoNG! 突破しよう。いけるか？ナイスじゃなかった GoNG! かすまるくん。津波。津波スライディングや。ジ・イカロス出た！キャプテンマークかこれ。ドボンも使ってきた技や。ドボンが使った面白いな、あの技。あ、一ノ瀬くんがこれ。よし。小暮くん、奪っとくか、旋風陣。ここは取っときたいボール。旋風陣かい。小暮くん今作なんか全然活躍してないイメージあるんだけど、どうなんでしょうか。ね。風丸。一ノ瀬対風丸するか。とりあえずここは。いや、いいや、5円児渡そう。行くぜ。ソメオカさん！さあ、ソメオカバーニング行きましょう、ここで。ソメオカバーニングで、そう、打ってみたかったんだよ、あの技。ね、ワイバーンブリザードって技。そう、打とう。ねえ。ほら、ドラゴントルネードみたいな技だよね、は。うわほう！俺、これ初めて見るわ。かっけえね、いいね。出た、フラッシュアッパー。ワン、ツー。アッパー。アス。弱い。ナイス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 。アメリカ強くねえな、あまり。よし、さあ、これでとりあえず前半終了でしょう。勝ってる勝ってる勝ってる。勝負は最後までわからない、気を抜くな。飛びたか、お前言うね。ノープレイクネーム、ここからだ。よし、いい調子だ。遠藤くん！なんだよ、アキ。ごめんなさい。私もう黙ってられない。何やいとんねん、アキ。もうこれ以上見てられない。だからごめんなさい。何？何？どうしたんだ、アキ。めんどくさいよ。そう、どうした？試合中やぞ、今。昨日、ドモンくんから聞いたの。一ノ瀬くんは。何？どうも、どうもどうも。アキ、一ノ瀬から聞いたんだろ？プロリーグのユースのことどう思う？どうって言われても。あいつの言ったことは嘘だ。嘘？ねえ、あいつはプロリーグのユースに誘われたのは本当だ。でもあいつは入れない。どういうこと？あいつの体には昔受けた事故の影響が残っていた。あの時の交通事故？あいつも、この大会が始まってからそれを聞かされたらしくて、ねえ、時間が経つほど手術は難しくなる。じゃあ、一刻も早く手術。そうだよ。だけど今回は、その手術に失敗したら、二度とサッカーができなくなるらしい。俺は試合を出るのに止めたんだ。でも、あいつは聞かなかった。遠藤と戦いたいからって。手術の成功率は低い。これが最後のチャンスになるかもしれないからって。
んだよ。ね、一人で抱えきれるもんじゃねえ。だからあいつは秋にそばにいてほしかったんだと思う。あ、ね。そんな。どうするよ。じゃあ秋行けよ。なんでこれエンドに話すの？もしかしたら、一ノ瀬くん、この試合が最後になるかも。サッカーが最後？遠藤くん。めっちゃ震えてんね、遠藤。ね、小刻みに震えてんね。バグった？遠藤くん、泣いてるの？泣きグラフィックはないです。俺は、それを知っても、この試合を手加減したり、途中でやめるなんてできない。そう、当たり前のことや。アキはエンドに伝えて何をしたかったんや。ねえ、わざと負けてあげてって言いたかったの？ねえ、この試合があいつにとって最後の試合になるのなら。そうだよ。俺は思いっきり戦ってやりたい。全力や、異次元や、異次元。俺たちのあいつへの全力の友情だ。かっけえ、教祖様や。アキは何やったんやろな、伝えて。飛び高さ。止めんじゃねえ。覚悟を決めた野郎。あ、聞いてたの？覚悟が何になんの？サッカーができなくなったらどうしようもないでしょ？私は一ノ瀬くんと、約束者の、一生一緒にサッカーするって。でもこれじゃあ、何や、お前ら。で、結婚するみたいやんけ。ここで全力を尽くして戦わなきゃサッカーを続ける意味はない。そう考える男じゃないのか、一ノ瀬ってやつは。わかってる、わかってるよ、でも。アキちゃん、ねえ、どうしたんやろ。めんどくさい子になったで。エンド、俺は君たちと出会えてよかった。一緒に戦い強くなれた。今日は全ての力を惜しみなく、燃え尽きるまでぶつけて戦う。それが一ノ瀬和也というプレイヤーが存在した証だ。どうも、どうも。お前はもう覚悟を決めてんだな。そのいつか折れるかもわかんない翼で、最後の最後まで羽ばたき続ける。今日一ノ瀬ボール全然触ってないからな。触らせたらな。パスしてあげようか一回。へっ、格好つきやがって。さすがイナズマジャパン手こない。やるか、あいつを。ああ、自分たちの全てを出さずに勝てるほど遠藤たちは甘くない。オッケー、後半で元気に勝負決めよう。え、一ノ瀬シュート来んのかな、後半戦。さあ、後半の始まり。やるぞ。さあ、ユニコーン。ね、テッドとロブ交代でーす。行きましょう。マーク、ディラン、決めるぞ！オッケー！ビッグサプライズだね。何？ローレイン・サンダー！うわー、なんか、すごいタクティクス。あー、ビリビリする。ゴール前、ガラ空きですよ。やばいやばいやばい、これ無理やろ。行くぞ。グラン・フェンリル！何その技は。グランフィール G2! かっこいい！それなんか、ねえ、ふぶきくんの技に似てないか？ちょっとー、決められたわー、言って。うわー、ヒャッホー、ギンギン決まったね、カズヤ。カズヤ、どうした？すごい汗だぞ。エンド、この試合は俺たちが勝つ！負けるもんか！次へ飛び寄せ見せるぜ、一ノ瀬！なんか怖いくらいの迫力ですね、一ノ瀬さんもキャプテンも。バーニングがどうしてくれんねん、選手交代。ガンガン変えてくるな、向こう。選手。よし。さあ、ガツガツ決めていく、俺たちも。飛び高。ふぶきくん。で、ふぶきくんが、突破！ナイス、ふぶき。どもどもどもんですわ。TP がないからね。待って、ふぶきくん。パス。で、もう一回パスしたかったけど失敗した。ゴイジ、来てくれ。いや、ふぶきも前来てくれ。突破。パワーチャージ！いや、じゃあね、染岡くんね、外しときゃよかったんだけど、外してなかったんだよ。ひろとくん、ナイス。待って。これ、ごっつぁんシュートやん。オフサイドー！そらそうだー。あ、今メニューに変えときゃよかった。やらかしたー。よし、ふぶきくん来て来て、前来て前来て、ふぶきくん、ふぶき
よし、ああ、待て、変なとこ、待て、パス。さあ、行こうか、シュート。ね。ちょ、待て、普通のシュートあかん。ウルフレジェンド。ふぶきくんなんか新技覚えないよね。どっちが本当の狼かって、教えてやるよ。いけ、アッパーやどうせ。ちゃう、ロケット拳。だから、敵のキーパーあんま強くねえな。細けえシュート防ぐ技覚えてるぐらいで。よし、完璧だ。君も風になりなよ。ねえ、さあもうこれ勝てたかな、多分ね。キーパー交代ですね、向こう。で、俺も面使いましょう。フォワード変えます。フォワード、フォワードを佐久間、そしてふぶきくんに代わって虎丸で行きましょう。うん、みんな強い、大丈夫。さあガツガツ決めていこうぜ。 Go NG。 イリュージョンボール出た。一ノ瀬和也の技ねえ。さあ一ノ瀬にボールは渡らんぞ、もう二度と。でスライディング、なにこれ、風船ガム出た。よくわからん技。あーすそれファールちゃうの。まあ、一ノ瀬ボール持った。すぐパスしたかった。うまいな、一ノ瀬。まだ終わりじゃない。一ノ瀬交代だ。え、監督なぜかせよ、下げる。ギンギン攻めてるとこなのに。監督お願いです、戦ってください。お前はずっと全力の戦いをしてきた。疲労が激しいはずだ。大丈夫です、まだやります。今日は特別な試合なんだ。最後まで立っていたい。いやだ、俺はまだ。私には選手を守る責任がある。交代は認められた。監督、体のこと、あとは頼む。うわ、一ノ瀬交代なんや、かわいそう。試合が続いてるのに俺はあの中にいない。これが俺のサッカーの終わりだっていうのか。だったら何なんだ、この胸の奥から燃え上がるものは。一ノ瀬の気持ちはまだピッチにある。俺はそれに応える。俺は嫌だ、これが最後なんて。俺はサッカーがしたいんだ。一ノ瀬くんイケメンだけどね、勝負は無情。ガチで止めに行くぞ俺は。ねえ、とりあえずロックウォールダム。ちゃ、ロックザウォールしてた。エージョンボール、よし、大丈夫、止めてくれ。ねえ、スーパーシーコ踏む。なに、向こうエージョンボールすげえな。まあでもね、敵 TP0 ですので。何、不安になる、不安になる。その敵の挙動不審な動き。エンドを守るスライディングしちゃったやん。誰かおらんか、ロボに渡しまた。さあ、試合時間はもう終わり。ねえ、お疲れ様でしたやねんけど。ねえ、さあ、イカロス。マーク。さあ、マークも TP 使い切ったね。さあ、敵。メンバーほぼほぼね、TP なくなって、もう辛いと思うんだけど。よし、さあ、異次元ザハンド使いましょう。全力には全力で応えてやろう。トライペガサス。一ノ瀬の思いを背負ったみんなのシュート。でも残念でした。頼むぜ、ライデン！で、ガチでいこう。もうしこなんで。ガチ止めていこう。ロックウォールダム！ブロック、よし、ブロックした。ブロックは完全にボールが止まった証。壁山。あ、タクティクス使った。間違った。まあいいや。ねえ、ルートオブスカイ、こちら。行くぜ、ルートオブスカイでスカイ。おう。いいの、これで。え、佐久間すげえとこ行ったけど。なんや、それ。レップダッシュ行こう。負けた。すごい必殺アグリクスってあんな前まで行くんだね。ボールが。さあ、試合はもう終了ですね、これで。試合終了。の笛が鳴るか、どうだ？ピッ、ピー、よーし、イグニッション打てんかったな。さあ、アメリカ戦大勝利です。染岡吹雪の大活躍。
ね、ネオイナズマジャパンたちのね、勝利やな。ネオかな僕たちの勝利だ。くっそ、俺たち負けたとか。どんまーい。一ノ瀬、うちのチームけえへんか？ね。平均レベル29なんだよね、俺のチーム。マジで低い。一ノ瀬、フラフラやなきゃ。遠藤。お前知ってたんだろ、俺の体のこと。分かったよ、お前の顔見てなんとなく。一ノ瀬。お前がベンチに下がった後もピッチには気迫が残ってた。だから俺最後までお前と戦ってた気がする。遠藤。ベンチに下がって俺心の底から思ったんだ、サッカーがしたいって。一ノ瀬、手術成功してくれ、帰ってきてくれ。心配すんな。俺は諦めないよ。もう一度サッカーを取り戻してみせる。絶対。一ノ瀬。そうだよな、待ってるよ。ねえ、一ノ瀬。またサッカーやろう、一緒に。帰ってくんの？一ノ瀬くん。アキごめん。心配かけちゃって。うん、嬉しかったよ。私を頼りにしてくれて、仲間なんだなって。アキちゃん。さっきまでの涙は何やったの？すごかったよ、今日の一ノ瀬くん。今までで一番輝いてた。あら、これ惚れちゃったってこと？あれ。一ノ瀬。これは一ノ瀬。やっぱ見てたんやな、観客たちも一ノ瀬の気迫。一ノ瀬。すっげえ、アメリカの応援団から一ノ瀬コールだ。何してんだカズヤ、みんながお前待ってる。一ノ瀬、お前はフェニックスと呼ばれた男だ。フェニックス？俺もフェニックスと呼ばれるけど、まさか一ノ瀬は俺？フェニックスは決して死なない。何度だって蘇る。そうだろ？どうも。マーク、ディラン、みんな。カモン、カズヤ！手術が終わったらまず説教だ。こんな大切なこと黙ってた罰でな。みんな知ってるやん。どもんです。この世界にサッカーがある限り、その挑戦を目指し、羽ばたき続けてみせる。そして約束を果たして戻ってくる。プロリーグのデビュー戦に秋を招待するために。一ノ瀬くん、理科はどうしたんや、ほんと。お好み焼きはどうしたんや。いい試合だったな、フィリオ。次の私たちの試合、悔いのないものにしよう。いいね。イギリス対イタリア。イタリアどうなんだろうな、ミスター K。邪魔してくんのかな。守る。君のサッカーの思いが、多くの人のに情熱を湧き上がらせ、奮い立たせる。もちろん俺もね。やっぱ君はすごいプレイヤーだ。ねえ、やっぱ遠藤守は、やばいね。一ノ瀬は、あの様子じゃ俺たちの試合に出られそうにない。一ノ瀬と勝負するの楽しみにしてたのにつまんねえな。アルゼンチン。どこ勝つんだろうな。守る。こいつ、おじいちゃんと一緒にいたい人だよね。わかんねえ。どこの国なんやろな、あいつは。覚えられへんわ。出てきたんかもしれんけど。これで予選リーグはあと1戦。次勝てば決勝大会だ。あー、キャプテン大変です。今病院から連絡があって、冬香さんが苦しみ出したって、私たち呼んでるって。え、何、まさか冬っぺに何かあったのかも。行きましょう。え、冬っぺ。はい、ということで、じゃあ皆様、冬っぺはやばいですが、次回に持ち越したいと思います。いやでも今日のねやつ面白かった、すごく。一ノ瀬和也のね、熱い思いがで、ガンガンビンビンに伝わってきましたね。まあでもいつかね、また、稲妻ジャパンとして活躍できる日が、稲妻イレブンとしてね、一ノ瀬が帰ってくるのをね、期待しておきましょう。ということで、じゃあ皆さんお疲れ様でした。また次の動画を見てください。チャンネル登録されてない方、チャンネル登録、あと高評価、コメントお待ちしてます。また次の動画でお会いしましょう。おつぽよ。